アレナリアセルピリフヨオリアノミノツズリは、ごく小型のナデシコ科の雑草。道端で見かけることが多い。ノミノツズリアレナリアセルピリフヨオリアエルは、ナデシコ科ノミノツズリ属の越年生草本。非常に小さく、身近な植物ではあるが見逃されやすい。細い茎が、よく分子し、小さな葉と花をつける様子はよく見れば繊細な、美しさがある。乾燥した日向を好み、 道路沿いや路上の植生では春には非常によく見られる。和名は、のみの綴りで、綴りとは単位のこと、その小さな葉をのみの衣服に例えたものであるよし。発想としては、のみのふすまと同じである。全株やや白っぽい緑色の背の低い草本。根元ではよく枝分かれし、やや横に伸びるが、広く葉うことはなく、先端は上を向いて伸び、 背丈は5から25センチメートルになる。立ち上がる茎もたびたび分子する。茎には、節があって、それぞれに葉を耐性する。茎は、細いが硬く、細かな下向きの毛がある。葉は、傭兵がなく、甲卵刑から長卵刑で、長さ3から7ミリメートル、幅は1から5ミリメートルととても小さい。先端は戸があり、表面には、毛がある。 花は3から6月に咲く。個々の花は溶液に単独で生じるが、枝先に多数ついて、全体としては中産か所のように見える。花は長い柄があって、斜め上に伸び、上を向いて5枚の額と花びらを大きく開く。額編は長卵形で先端が鋭く尖り、長さ3から4ミリメートル。花弁は東卵型で先が丸く、白で額編より多少短い。 花果実は、卵形で、長さ3ト、mm、ル、6つに裂けて、種子を散布する。種子は腎臓型で、長さ0.3から0 5ト、mm、ル、表面に、網目状に小突起が並ぶ。いわゆる雑草であり、日向の草地に出現する。ただし背の低いものであり、拉致に近いところに出ることが多い。特に乾燥したところに出現することが多く、舗装道路脇や、路側帯。 アスファルトやコンクリートの隙間から出ることもよくある。そのようなところでは必ずしも優先はしないが、その出現頻度が高い。植物社会学的には、舗装道路上の園石の隙間などに見られる。植物群落は日本では本種を標徴種として、水田や畑や道路脇のそれと区別できるという。生えている、様子日本でも北海道から琉球まで全部に見られ。 世界中で雑草として見られる。原産地はユーラシアと考えられている。水島はこの種とそれに還元する群について論じ、変異はあるもののこの種がヨーロッパからアジア、日本まで同一種であること、アメリカ、アフリカなどへはおそらく古い時代にヨーロッパから入ったのであろうと述べている。植物体全体に年季のあるものがあり、粘りの実の綴りバリエーション、ビサイダースカーズという、 普通のものに混じって、あちこちで、散発的に見られる。雑草ではあるが、あまりに小さい。飲みのつづり属は、高熱め草属に近縁で、ただし高熱め草属の果実が三つに割れるのに対して、飲みのつづりのそれは六つに分かれる。同族のものとしては日本では他に、綿赤フスマエーマッキーズやカトウハコベエカトアナがあるが、 いずれも高山植物であり、またもう少し大きい植物である。名前の上で似ているノみのふすまとは、両者ともなでしこかの雑草であり、身近によく見られる、越年草で、ごく小さいことなどよく似ている。ノみのふすまは、箱部属で、花弁が大きく二つに裂けているので判別は簡単だが、小さいから、遠目ではまずわからない。ノみのふすまに比べて、 葉が短くて丸いのが、名前の相違点にあたるのであろう。生育環境は、蒸気のように、飲みの綴りが乾燥するところに多いのに対して、飲みのふすまは水田など湿ったところに多く、かなり異なる。須藤はこの両者を含む雑草の湿原を、環境ごとに分けて比べているが、両者ともに見られる環境としては風を上げ、それ以外では全く重なりがないとしている。 P146 須道ほか須道 P133 では、のみの綴りの多く出現する環境として、路面観撃、路傍河川、砂利式駐車場を、のみのふすまでは、水田、放棄水田、河川としている。ありがとうございます。